僕の病室君の揃えた青い水差しと白いカーテン子供の声に目覚めれば日差し坊やが窓越しに笑顔でおはようあの子の部屋は僕の真向かいお見舞いのいちごが見えるやがて注射は嫌だと泣き声いずこも同じと君が笑う遊び盛りの年頃なのにねあんなに可愛い坊やなのにねカルテ抱えた君はちょっと膨れて不公平だわとつぶやいた紙飛行機のいれば元気になるからそしたら二人でキャッチボールしよう誰